年金暮らしの貧乏人がいる家と名門のうちとじゃ、釣り合いなんて取れるわけがないことくらいわかるだろ結婚挨拶に向かうと、大学病院の院長である義父は、私と祖父を値踏みするように見やりながらそう言った。う。どうせうちの財産目的で息子をたぶらかしたんだろう。息子は騙せてもわしは騙されんぞ。さらに義父が暴言を投げつける。どうしてそんなことを言われないといけないの？彼への本気の思いを否定され、泣きたくなる。涙がこぼれそうになるのを膝の上の両手を強く握りしめて耐えた。あなたの言い分はわかりました。その時、祖父が静かに口を開いた。丸めていた背中をおもむろに伸ばして、まっすぐに義父を見つめる。冷静な口調で、一見落ち着いているように見えるが、怒れば怒るほど冷静になり、恐ろしいことを私は知っている。そちらがそのおつもりなら、私にも考えがあります。祖父から告げられた言葉に、義父は真っ青になり、土下座する事態になるのだった。私の名前は坂本恵美。両親は私が物心つくかつかないかといった頃、揃って交通事故に遭い亡くなってしまった。そして私は父方の祖父母に引き取られた。私の父は祖父母が年を取ってからの子供だったようで、そんな自分たちに今からこんな小さな子を育てられるかどうか、当時は二人とも不安に思っていたらしい。けれど祖父母は亡き両親の代わりにたくさんの愛情を持って私を育ててくれた。祖父母と私、きらびやかさとは程遠い質素な生活ではあったが、特に不自由を感じたこともなく、また私も祖父母を本当の両親のように思いながら暮らしたのである。だが私が大学生の頃、もともと体の弱かった祖母が風邪をこじらせ、そのまま亡くなった。孫から見ても祖父母は仲が良く、二人でよく縁側に腰掛けてお茶を飲んでいたのだが、祖母が亡くなって以降、一人でぽつりと縁側に佇む祖父の姿を見て、私は思わず泣きそうになってしまった。そして、これまでの恩返しの意味も含めて、幸せな結婚をして祖父に安心してもらいたいと思うようになったのである。その後、私は大学で医療事務の資格を取り、卒業してからは国内でも屈指の大学病院の職員として働き出した。最初は病院独特のルールや暗黙の了解などもあり、慣れるのに一苦労で失敗することも多々あった。けれど周囲の人々の助けもあり、私は何とか一人でも仕事をこなせるまでに成長し、やがて入ってきた新人の教育係に抜擢されるまでになる。またそんな日々の中、私は病院の外科の医師で院長の息子でもある金沢秀樹さんと仕事を通じて話す機会が増えていった。最初は院長の息子ということで、さぞエリート然とした人なのだろうと思っていた私だが、そんな予想に反して秀樹さんはとても誠実で優しく、また少し抜けているところもある可愛い人だった。何より私は彼の純粋さと患者さん思いなところに惹かれていったのである。そしていつしか私たちは交際する仲となり、その1年後、秀樹さんからのプロポーズでめでたく婚約する運びとなった。まず結婚の挨拶として我が家を訪れてくれた秀樹さんを私は祖父に紹介した。おじいちゃん、こちら金沢秀樹さん。はじめまして、金沢秀樹と申します。ああ、よくおいでなさった。はじめまして、恵美の祖父です。事前に会わせたい人がいると告げた際にも喜んでいた祖父だが、こうして実際に秀樹さんを前にすると、私が結婚するのだということをさらに実感したらしい。3人でお茶を飲みながら和やかに談笑している最中、不意に声を震わせ、涙ぐみ始めた祖父に私は慌てて声をかける。どうしたの、おじいちゃん。だが祖父は浮かべた涙をそっと拭うと穏やかに笑ってくれた。
すまんすまん。どうも年のせいか、涙もろくていかんな。秀樹くんも驚かせて申し訳ない。そう言って頭を下げた祖父に、秀樹さんも、いえいえ、と首を振る。すると祖父は芝の増えた目尻をことさら細めて、ゆっくりとうなずいた。秀樹くん、どうぞエミをよろしくお願いしますね。おじいちゃん。祖父母に引き取られた当時、私の目からは祖父も随分大きな人のように思えた。そんな祖父もここ数年ですっかり腰も曲がり、昔より一回りほど痩せてしまったようだ。そんな小さな背中を丸めて、再び丁寧に頭を下げる祖父に、私までもが涙ぐんでしまう。さらにそんな私たちを見た秀樹さんまでもが、なぜかおいおいと泣き出してしまい、その場は笑いと涙にあふれた、賑やかで幸せな空間に包まれたのだった。さて、こちらの挨拶が済んだ後は、私たちが金沢家へ挨拶に向かう番である。秀樹さんも小さな頃にお母様を亡くされて、通いの家政婦さんこそいるものの、その後はずっと父子で二人暮らしをされていたとのこと。当初は私だけが伺う予定だったが、お父様がぜひ祖父にも会いたいとおっしゃっているようで、結局金沢家には私と祖父二人で伺うことになった。勤め先の現院長であるお父様とは、私が新人の頃に一度見かけたことがあるくらいで、それ以降は顔を合わせたこともない。秀樹さんが言うには、男で一つで僕を育ててくれた人で、医師として尊敬もしているけれど、頭が固くて常に自分が正しいと思っているところがある人物らしい。私は緊張で手足をこわばらせながら、約束当日、祖父と一緒に金沢家を訪れたのである。金沢家の第一印象は、豪邸という一言だった。私が暮らす祖父母の家は、こじんまりとした平屋の一戸建てだが、金沢家は和洋折衷というか、玄関付近が洒落た洋風となっており、その奥には昔ながらのどっしりとした日本家屋が構えていた。玄関先には秀樹さんが待っていてくれて、私たちを笑顔で迎えてくれる。そして豪華な客間へと通された私たちは、初めて九段のお父様と対面したのだった。お父様は、それこそ私が想像した通りのエリート然としたいかめしい男性だ。あまり秀樹さんとは似ていないところを見ると、彼は亡くなったお母様になのかもしれない。とにかく醸し出されるオーラに圧倒されながら、私と祖父は、はじめまして、と頭を下げる。坂本恵美と申します。本日はお忙しい中お時間をいただき、ありがとうございます。恵美の祖父です。よろしくお願いいたします。お父様は緊張しながら挨拶を述べた私たちを、その迫力のある目でじろりと一別する。その一瞬でなんとなく寝踏みされているような気もしたが、まあ初対面だし仕方ないかな、と思い私が笑顔を浮かべると、それに気づいたお父様は面白くなさそうにふんと鼻を鳴らし口を開いた。秀樹の父です。だがそれだけ言って口を閉じ、むっつりと黙ってソファーに座り込んだ父に、家政婦さんらしき人から人数分のお茶を受け取った秀樹さんが早速抗議する。ちょっと父さん、言うことはそれだけ？今日はわざわざ恵美さんのお父様までいらっしゃってるんだよ。自分から会いたいって言ったのに失礼じゃないか。すると息子の言葉にお父様は露骨に眉根を寄せる。ああ、もう、いちいちうるさいやつだな。だいたいお前はそういうところが小賢しくていかん。男たるもの、黙って自分の仕事をしていればいい。もう、またそうやって時代錯誤なこと言って、恵美さんたちもびっくりしてるじゃないか。それから、ごめんな、と謝る秀樹さんに、私はひとまず笑顔を浮かべて首を振った。だがその時、秀樹さんの持っていた仕事用の携帯電話が鳴る。今からですか？どうやら入院患者が急変を起こして、今すぐ手術が必要だとのこと。他に対応できる医師が捕まらないらしく、休みを取っていた秀樹さんに連絡が来たらしい。
私たちのことを気にして返答を迷う秀樹さんをその時、お父様が一喝した。何を迷っている？すぐに行かんか。でも、きっと秀樹さんはお父様と私たちを三人きりにするのが不安なのだろう。けれど、今は他に優先しなくちゃいけないものがある。私は彼を見つめて言った。お父様のおっしゃる通りよ。私たちのことは構わないで、どうぞ病院に向かって。私の言葉に祖父も横でうなずいている。その様子を見て秀樹さんも決断したようだった。ごめん、なるべく早く帰るから。父さん、くれぐれも失礼のないようにね。そう言い置いて秀樹さんは慌ただしく病院へと向かった。その背中を見送りつつもお父様は深いため息をつく。本当に、あいつはいつまで経っても甘ったれなところが抜けん。私からすれば秀樹さんのそういうところも素敵だと思うのだが、父親であり、またあんな大きな大学病院の現院長からすれば少し違って見えるのだろうか。何とも答えようがなく、客間に残された私たちの間にはつかの間、気まずい沈黙が降りる。秀樹さんにはああ言ったものの、正直私はこの頑固そうなお父様とどう仲良くなればいいのか、きっかけさえつかめずにいた。でも、とりあえず何か話題を、と私は目を泳がせ、それから努めて明るい小姉で口を開いた。こちら、とても立派なお宅ですね。玄関の作りも瀟洒だし、それにこちらの建物には代々の歴史を感じます。すると家のことを言われたためか、それまではむすっと黙り込んでいたお父様がおもむろに顔を上げる。あんたは確か、うちの病院の事務をしているそうだな。はい、そうです。突然の問いかけに慌てながらもうなずいた私に、お父様が再びふんと鼻を鳴らす。そうしてお父様は私と、それから祖父を改めてじろっと見やり、小馬鹿にしたようにして、にやっと口元をつり上げた。まあ、二人していかにも一般庶民といった出立ちだな。どうせ大した家の出身でもないのだろう？まあ。うちは代々医師の家系でね。金沢家では男も女も医師免許を取って一人前だと言われるんだ。聞けばお父様の姉は医師として勤めた後、今は厚生省に在籍し、叔父はアメリカの病院で長年勤務しているのだとか。他の親戚の方々も何かしら医療に関わる分野でそれぞれ活躍していらっしゃるとのこと。またお父様はいかに自分が病院経営に日々不信しているかを語った。こんな時代だからこそ、経営に携わる者は確固たる強い意志を持たないとダメだ。その点、わしはどんな時も自らの信念を貫き、経営の舵を切ってきた。まあ、一般庶民のあんたらにはわからん話だろうが。最後にそう独りごち、お父様はふっと息を吐く。先ほどから延々と続いていたその切れ目のない話しぶりに相槌を打つタイミングを逃し続けていた私は、そこでようやっと素直に感心することができた。それはすごいですね。皆様、本当にご立派でいらっしゃって。だが、そんな私の反応にお父様はなんとなく面白くなさそうに鼻白んで、それから今度はソファーでちんまりと座りながら出されたお茶をゆっくりとたしなむ祖父に視線を向けた。亡くなった息子夫婦の代わりに孫を育てたと秀樹からは聞いているが、ちなみにあんたは今何の仕事をしてるんだ？まるで部下に問いかけるようなお父様のいたけだかな物言いを右から左に受け流すようにして祖父が穏やかに答える。いえいえ、私はほら、この年ですから、今は仕事も引退して細々と年金暮らしをしております。すると、その返事がよっぽど物珍しかったのか、お父様は一瞬驚いたように目を見開いた後、さもおかしげに笑い声を上げた。はっ、冗談かと思ったが、まさか本当の話か？
なるほど。年金暮らしでいらっしゃる。道理で着ているものも安っぽいと思っていた。孫は孫で、こちらの嫌味が全く通じないおめでたさだしな。ちらっと呆れたような視線を受けて、私は思わずポカンと口を開けてしまった。まさか今までの金沢家ご親戚云々の話って私に対する嫌味だったの？私は今更お父様の真意に気がついて驚いた。なあ、あんたも伊達に年食ってないんだ。冷静に考えて、年金暮らしの貧乏人がいる家と名門のうちとじゃ、釣り合いなんて取れるわけがないことくらいわかるだろう。お父様はニヤニヤと何とも嫌な笑いを浮かべて祖父を見る。そもそも、一般庶民が厚かましいにも程がある。何がのんきに結婚したいだ。お父様がわざとらしく肩をすくめて私たちを嘲笑した。そしてその矛先はまた私へと向く。わしも息子の意志としての才覚は認めるが、どうもあれは世間連れしていない気の弱い嫌いがあってね。どうせあんたも財産目的に息子をたらかしたんだろう。あいつは騙せてもわしは騙されんぞ。言いながらじろっと私を睨むお父様。その言い草に今度はさすがの私も声を上げた。何より私と結婚の約束までしてくれた秀樹さんの気持ちをよりにもよってその身内である父親に疑ってほしくなかったからだ。いいえ、財産目的だなんてそんな。私はただ純粋に秀樹さんと幸せな家庭を持ちたくて。ほう、そんな殊勝な顔をしてれば、物を知らん男は確かに寄ってくるだろうな。だがあいにくだったな。ちゃっかり未来の院長夫人の座に収まろうとしても、そうは問屋が下ろさんぞ。けれど私の言葉は、堅くなお父様の前ではあまりにも無力だった。そうしてお父様は数々の暴言を吐いた後、私たちへ叩きつけるようにして言い放った。これ以上、息子にまとわりつかれてもかなわん。あんた、今すぐうちの病院を辞めろ。ああ、手切れ金なら用意してやるから、それでおとなしく引き下がれ。そして金輪際、秀樹にも金沢家にも近づくな。わかったな。広い客間にお父様の怒鳴り声がワンワンと響く。取り付く島もないその態度に私は途方に暮れてしまった。だがその時、それまで黙っていた祖父がおもむろに口を開いた。金沢院長、あなたの言い分はわかりました。その淡々とした静かな口調にいささか今日疲れたのか、お父様はつかの間戸惑うような顔をしていたが、やがて先ほどの調子を取り戻し、わかったなら出て行け、などと口にする。だが祖父はそれには答えず、丸めていた背中をおもむろに伸ばして、まっすぐにお父様を見つめた。ただし、そちらがそのおつもりなら、私は直ちに病院への薬の提供を中止するよう経営軍に進言するが、あなたはそれでよろしいか？はあ？薬？あんたは年金生活の無職だろ。嘲笑うお父様に祖父はその胸元から一枚の名刺を差し出した。その行動に最初はうろんげに祖父を睨んでいたお父様だが、むしり取るようにして受け取った名刺を視界に入れた瞬間、その顔面がざーっと蒼白になった。あんた、いや、あなたはもしかして。祖父の身元に心当たりがあったらしいお父様は目を見開いて小刻みに震えている。また祖父は相手のそんな様子をしらけた目で見つめていた。実は私の祖父は大手製薬会社の創業者一族の出で大株主でもある。また第一線を退いた今でも経営軍に対して強い発言力を持っており、祖父の言には無条件に従う上層部も多いと聞いている。よって年金暮らしといえども、坂本家は膨大な財産とそれなりの財力を持っているわけである。ただ、祖父も祖母も昔から手に余るような贅沢を好まない、つつましやかで質素な暮らしをしている人たちであった。
先ほどあなたは金輪際近づくなとおっしゃった。ですから、うちの薬を提供するのも中止した方がよろしいでしょうな。それだけは。薬の提供を中止するという祖父にお父様が油汗を流しながらせわしなく瞬く。だが相対する祖父はにべもない。一人の医師でありながら人を見かけだけで判断するとはなんと嘆かわしい。秀樹くんがあんなに優しく育ったのは彼がそれだけ努力をしたからです。あなたの教育の賜物などではない。それによりにもよって私の孫を詐欺師呼ばわりするとは。と低く言い募る祖父。口調は冷静だが、これは相当怒っているに違いないと私は察した。この祖父は普段はとても優しいが、いざという時の怒り方ときたら子供心にも震え上がるほどに怖いのだった。例えば昔、私がコンロの火にいたずらをして危うくやけどしそうになった時なども、祖父はそれはもう真剣な顔をして静かに淡々と、けれどちょっとやそっと謝っただけでは許してくれない迫力でもって私を説教した。もちろん私の身を案じてそうしてくれたのはわかるのだが、それから私は絶対に祖父を怒らせてはダメだと肝に銘じているのである。そして今、あの時よりもさらに深い怒りを持って祖父はお父様をまっすぐに射抜いていた。院長もご存知の通り、そちらにおろしている薬の大半は我が社の特許製品です。ですが所詮私は一般庶民ですので、そんな庶民が関わる会社からあなたも薬の提供などを受けたくはないでしょう。そうは言うが、前提として薬の提供がなければ病院経営は成り立たない。先ほどの自身の暴言をそのまま皮肉で返されて、もはやお父様は返す言葉もなくしたようである。そして呆然と固まる相手をほとんど無視して祖父は私を見合った。さて、お邪魔なようだから私たちは退散しようか。おじいちゃん。その言葉に私は逡巡する。確かにお父様は私たちを見た目だけで判断し、暴言を吐いて追い出そうとしたけれど、それを言うなら祖父のやり方も決して褒められたものではない。そう、暴力に暴力をぶつけるようなこんなやり方では、一時的に相手を苦しませることはできても、結局何の解決にもつながらないからだ。それに、私は意を決し、未だ怒りが収まらないのだろう祖父へ毅然と向き直った。おじいちゃん、薬の提供をやめるとかそういうことはどうかしないで。確かにお父様にはいろいろ言われましたけれど、それとこれとは話が違うわ。何より薬がないと一番困るのは患者さんたちよ。それに、秀樹さんは今この瞬間も一生懸命患者さんの命を救うために働いている。祖父の涙につられて泣いてしまうほどに優しい人が自分が関わることのせいで患者さんを苦しめていると知ったならばどれだけ自分を責めるのだろう。そして私はそんな秀樹さんと結婚を約束した身。たとえ祖父の怒りを買うことになってもここで簡単に折れるわけにはいかないのだ。お願いします、おじいちゃん。これは秀樹さんと私の問題です。どうか無関係な患者さんを巻き込まないであげてください。祖父ももちろん自分のプライドが傷つけられたからといってこんなことを言い出したわけではないのだろう。そんな小さなことなどにこだわる人じゃないと亡き祖母の他には私が一番よく知っている。きっと祖父は詐欺師呼ばわりされた私の気持ちをおもんぱかってくれたのだ。その証拠に頭を下げた私を見て祖父も決まり悪げに黙り込む。とその時だった。わしからも謝罪します。そんな言葉とともにお父様がその場で床に膝をつき、なんと土下座をしたのである。お父様、そんな顔を上げてください。慌てた私の静止にもお父様は堅くなとして首を振り、それからさらに深く頭を垂れた。
エミさん、わしは今のエミさんの言葉でようやく目が覚めたよ。わしが一番に考えないといけないのは、うちを頼って訪れる患者さんのことだ。わしは経営にばかり不信して、そのことをすっかり忘れていた。一医師として本当に恥ずかしい。と、ぽつりとお父様がつぶやいた。そうして土下座をしたまま、再びお父様は言い募る。わしのことが許せんと思われるのはその通りです。もちろん、許してくれなどと甘いことは申しません。けれど、どうか薬の提供だけは今まで通りお願いいたします。どうか、どうか。私はそっと祖父を見やる。すると祖父もちらっと私だけを見て、それから小さくため息をつき、口を開いた。わかりました。そこまでおっしゃるのであれば、薬の件はそのままに。その言葉に、はっとお父様が顔を上げる。ただ、そこへすかさず祖父が続けた。言っておきますが、今後同じような過ちを繰り返したのなら、その時は即刻薬の提供をやめるので、そのつもりで。しかめ面を浮かべた祖父の言い分に、お父様が何回もうなずいている。おじいちゃん、ありがとう。私は祖父のその痩せた背中に寄り添ってそっと礼を述べた。ありがとうございます。またお父様も涙を浮かべながら礼を口にする。そうしてなんとかお父様に顔を上げてもらい、三人して改めてソファーに座り直したところで、お父様が私へ言った。エミさん、あんなひどいことを言った手前、同じ口でこんなことを言うのははばかられるが、エミさんさえ良ければ、どうか秀樹と結婚してやってほしい。エミさんの寛容さとまっすぐさがきっと息子には必要だ。それを聞いた私は一も二もなくはいと答える。私こそ秀樹さんの誠実さや優しさ、患者さんを思う心に何度胸を打たれたかわかりません。どうぞ今後とも末永くよろしくお願いいたします。横では祖父も私と同様静かに頭を下げている。エミさん、秀樹と出会ってくれて本当にありがとう。帰り際、お父様は大学病院の院長ではなく、ただ一人の父親の顔をしてそんなことを口にした。その時の優しい微笑みを私はこの先もずっと忘れることはないだろう。こうして波乱の金沢家訪問は大団円で幕を閉じたのだった。その日、数時間に及ぶ手術を終えて、いの一番に電話をかけてくれた秀樹さんへ、私は間接に金沢家での経緯を話した。すると秀樹さんはお父様の言動にたちまち怒り、また何回も謝ってくれて、しまいには、親子の縁を切るとまで言い出したのだが、それは私が何とか説得してやめた。お父様の謝罪は私たちがきちんと受け取ったのだから、あとはお父様と秀樹さんの問題だ。後日、改めて秀樹さんが我が家を訪ねてきてくれたのだが、その際、久しぶりに父とゆっくり話したと、どこか照れたように教えてくれた。その姿があの時のお父様にとてもよく似ていて、微笑ましく思ったものである。それから半年後、私たちは無事に結婚した。結婚式では、花嫁そっちのけで新郎と新郎の父、それから花嫁の祖父が揃って号泣するものだから、結局私はもう笑うしかなくなってしまったのだが、それはそれでとても幸せなひとときでもあった。さて、それからしばらく経ったある日、院内の廊下を白衣を着た医師たちが四方八方に散らばっていく。どうやら月に1回の定例会議が終わったらしい。そんな中、二人連れの医師が私の進行方向から歩いてきた。なあ、この頃の院長、なんだか様子が変じゃないか？前はもっと人の話なんか聞いてないというか、ワンマンでいたけだかだったと思うんだが。わかるよ、俺もそう思った。やっぱり一人息子の秀樹さんが結婚して肩の荷が下りたとか？それにこの頃は秀樹さんも目に見えてしっかりしてきたし、父親としても安心したんだろう。
私はすれ違いざま医師たちに一礼して、その横を通り過ぎながら自然と口元が緩んでしまうのを止められなかった。お父様はその後、病院内でも評判は上々のようである。何でも、かつての傲慢な態度は消え失せて、経営においても周りの意見を聞き、良いと思った提案は積極的に取り入れるようになったとのこと。それにこの頃は正式な後継者候補として秀樹さんがその隣に立つことも多くなった。この間なども父さんの苦労が身に染めてわかるようになったとぽつりと漏らしていたこともあり、彼もまた父親と同じ立場に立って初めてわかる苦労を様々に経験しているようである。そして未来の院長である夫を少しでも支えることができるよう、私も日々勉強に励んでいるのだった。そういえば、秀樹さんとの結婚で一つ意外な出来事が起こった。なんと、祖父とお父様の共通の趣味が囲碁であるらしく、最近は月に数回、互いの家を行き来して二人で囲碁を打っているらしい。それを初めて聞いたときは、思わず耳を疑ってしまった。本当だろうか、それは囲碁という名目の喧嘩なのではないだろうか。私はついそんなことまで考えたものだ。だが、性格的に合わなそうな二人ではあるものの、あの一件を通してなんとなく互いに通じるものがあったらしい。心配していたよりは、それなりにうまいことやっているようで何よりである。秀樹さんとの結婚で私が家を出れば、あの家で祖父が一人になってしまうことを私は密かに気にしていた。秀樹さんはいっそ自分たち夫婦と3人で住んだらどうだと提案もしてくれたのだが、それは祖父の方から丁寧に断られてしまい、それならせめて私が空いた時間にちょくちょく顔を出そうと思っていたのだ。けれど、ひょんなことから囲碁仲間もできて、なんだか祖父は以前よりも元気になった気がする。人生、どこでどんな縁を拾うのか本当にわからないものである。そしてまた月日が流れ、秀樹さんとの結婚から1年後、私たちは待望の赤ちゃんを授かることができた。そのことを報告した時の祖父の喜びようと言ったら、言葉ではとても言い表せないほどで、今ではひ孫が小学校に上がるまで絶対に自分の足で歩くんだ、と自主的に筋トレまで始めたくらいである。もう、おじいちゃんってばあんまり無理しないでよ。わかったわかった。それよりエミ、体の方はどうだ？おかげさまで順調だって。ね、秀樹さん。うちの産婦人科医も太鼓判をしてたよ。今日は久しぶりに秀樹さんと一緒に祖父の元を訪れている。秀樹さんがそう答えれば、祖父はたちまち総合を崩した。そうかそうか。秀樹くんもあんまり無理はしないようにな。はい、ありがとうございます。それはそうと、今度の日曜、また父が囲碁を打ちたいと申しておりまして。おう、そうか。そうして続いた秀樹さんの言葉に、祖父は言葉少なながらもいそいそと居間に飾ってあるカレンダーを見に行く。痩せてはいるが、張りのある祖父の背中を見ながら、私と秀樹さんは改めて今ある幸せをかみしめたのだった。